この薪、ここにある薪はこのモーラナイフ、このモーラのナイフで、割りました。この薪で、割った薪を、最初の長さがこのぐらいなんですけど、割った薪を半分に、ノコギリでカットして、およそ20センチぐらいの長さにしました。そうするとね、この B6 のかまどにぴったり合うんですね。ちょうどいいです。こんな感じで。でね、じゃあこれからこの薪火つけていきたいと思います。意外と強くなる。